そうそうそう、正月やからスイカ割りじゃなくて鏡割り。そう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 。あ、それおもろい。拉致されてます、拉致されてます。もう分かれへん、もう分かれへん。はい、ダメダメダメ。結婚もしないのにファミリーカー乗ってるやつ絶対カーセックス目的。経験ありですか。いや、経験ありというか、なんとなくごめんなさいごめんなさい。最近挨拶提供してくれる方がいらっしゃいまして、あのすごいインスタの DM でめっちゃおもろい挨拶が来るんですよ。確かにやと思って。だいぶおもろいですね。確かに、おもやりですよね。あ、確かに。必要ないでしょファミリーカーだったら。ということでちょっとやっていきたいんですけど、はい、今日なんですけど、あの久しぶりにこれ熱海来まして、あの前回はレミさんと来た時以来ですけど、結構久々ですね。今回は、はい、あの社員でですね、熱海で旅行みたいな形で、ヒカルさんも前回やってましたけど、はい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 、あのまあ手手で旅行っていう手で来たんですよ。手でなんかドッキリかなんかですか。違います。久しぶりすぎて僕テンション上がってます、はい、正直熱海。デル君どう熱海。仕事で熱海来て遊べるってめっちゃいいでしょ。まずあそこで足湯やってるやつ全員押そうよ。足湯の方向に押していこうよ全員。ちょっと待って、ちょっと待って。邪魔なんてなるように押そうよ。こいつ温泉入りたいやつ、こいつも知ってるんですけど、何何、まずドッキリじゃないんですよ。実はその温泉とかじゃなくて、はい、まあ、ここは熱海じゃないですか。熱海来ましたよ。熱海スタートで、はい、ほう、ちょっとスイカ割りやろうかなと思いまして。まあまあスイカ割りするのはいいんですけど、はいはいはい、あのまあスイカ割りして、そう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 、あの温泉行って、いや違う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 、熱海スタートゴール東京。誰言って分かれへんって。ちょ待って、今日整理させて、今日何なんすか、まず今日これあるし、ちょっとマジでもう何ですか、スイカ割りは分かんないけど、それはやるけど、はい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 、何で熱海来たの。だから熱海スタートって言ったじゃん。熱海スタートして、はい、スイカ割りって大体この距離でやるやんか。ギネス乗ってるやつの身長ぐらいの距離でやるやんか。それで言うとそれをどこの距離でやるの。これだから熱海スタート東京で、だからここで目隠しして東京行きます。それで今日予定熱海。そうっす。俺めっちゃ勘違いしてめっちゃ荷物持ってきてるよ。アホやな、困りやもんって。アホやな、めっちゃ荷物、もうそこでまず止めてくるよ。そのキャリーバッグいりませんよ、言ってくるよ。はい、もうだからそろそろ帰らんだめです。だからキモいって、はいはい、キモいって。じゃあこれ渡します。はい、え、これ、スイカ割りこれっすか。はい、スイカ割り。ちょっと、ほんまに熱海はこれで終わりだ。あ、終わり、終わりました。ほんまに熱海これで終わりだ。終わり。めっちゃ経費もったいないね。お前らなんで熱海スタートだ。熱海じゃなくてよくないそれ。普通のスイカ割りしか思んないやん。じゃあ熱海スタートで東京の方がおもろいかな。何キロでやるんですか。何キロ？大体100キロオーバー。まあそのぐらいか。100キロでスイカ割り。100キロスイカ割り。それは新しいけど。はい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 、ちょっと嫌。で、もうわかんない。じゃあわかりました。はい、企画としたらおもろいじゃないですか。はい、今日じゃあ温泉ないんですね。お泊まりなくて。なし。買います。夜コンパニオン呼ぶっていうくだりはないんですね。特別なお金を払って特別なオプションをやるっていうあれないんですね。ないですね。ないんです。それわかったんですけど、なんでスイカ割りなんですか。いやいや。違う、分かりやすく説明したんです。これ持って分かんないですか。え、じゃあ分からないです。アホ扱いやめてくれよ。じゃあスイカ割りって分かりやすく言ったんですよ。みかんとかそのリンゴで説明してるんです、こっちは。分かります。算数で教えてるんですよ。算数のみかんとかで説明してるのに、はい、それでも分からんかってこと。そう、もう鏡割りですよ。鏡開き。ああ。その説明いる？その説明いります。え、鏡開きの説明いります。鏡開き。鏡割りの説明いります。ちゃんとしてちゃんとして。鏡割りでしょ。まあ鏡開きどっちも一緒っすよ。鏡割りも。その説明しましょうか。そこうんって言っとかも。事故りそうやから俺も。うんって言うと、はい、あ、鏡割りでいいでしょう。だからよくある。なるほど。お祝いのお酒とか入ってる。なるほど。正月近いということで、もう、ああ行きやな。そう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 。だからスイカ割りじゃなくて。おばあちゃんが今荷物どーんとしたけど大丈夫。お手伝いで大丈夫。増えなくていいでしょ。あの荷物取ってきたのかな、逆にパクったのかな、あの荷物。そうそうそう。正月やからスイカ割りじゃなくて鏡割り。そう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 。あ、それおもろい。おもろいけど、一泊してからでもよくない、ここ。いや、もうせんでって。なんでやねん。なんで一緒に泊まらなあかんねん。めっちゃもったいないやんけ。そうだ、なんで一緒に泊まらなあかんねん。知らんわ、別にお前ら一緒に泊まらすつもりだよ。こっちコンパニオン呼ぶつもりやねん。あ、ほか。なるほど、え、これどういうルールでいくんですか。これでしょ。目隠し、ここでしてもらいます。でも、言うて危ないんで、サポートします。あ、ここでして、ここでして、だからもう入っていく描写ですか。描写いきます。それ結構ですね。結構攻めてますか。結構攻めてますよ、ね、結構攻めてです。あ、もうずっと俺もう東京とかもずっとこれや、ずっとこれや。そうそうです。それ結構攻めてますね。そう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 。一旦マリオみたいにハンマー投げていい。クッパとかがやってたと思うねんけど、一旦ハンマー投げていい。ダメです。じゃあ行きますか。やりましょう。もうほんまにこれで熱海使うもったいないですね。いや、そうです、贅沢な企画です。だからもう正月の鏡開きで行きましょう。鏡開きで行くんですね。割りでいいです、じゃあ。エル君の頭どこ？エル君の頭どこ？違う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 。お前ちょっとホームに落とすのほんまやめてや。それほんまやかんて。そうなんですか？ホームに落とすの。ホームに落とすのほんまにやかんて。冗談だけ。え？
冗談できてほんまにあかんで、歩くけどもうここでいいやろ、待機しとけよ、遅いな歩くの、いやちょっと怖いって怖いってここで待機しとったやん、ほんまちょっと待ってくれって待ってくれって、もうええ、ちょっとほんまに怖い怖い、やめてくれやめてくれ、遅いな、全然いける、拉致されてます、拉致されてます、楽しよ楽しよ楽しよ、大丈夫いいですか、今エル君が柵にぶつかりました、目隠ししてお前がなんでぶつかんねんアホなんちゃうか、なんでお前がぶつかんねん、あとじゃあここ待機して乗ってくだけね、そうですね、ちょっと触んねん、分かったから、全然外したかったよ、そうやつね、とりあえず止めますけど、そこつかむやめろよ、まずそっちですね、僕そっちです、そっちです、そっちか、そこ掴むやめろよお前、アホかお前マジで猫かお前、俺はよく待ってきますか、はい、待ってきましょう、あ、やっとやな、石子さん、いや、いや、いや、さん、なんか、お願いしますえ、つけてもらわないと、ここ移動のことでこれじゃないですか、いや、移動メッシはだってここに目隠したらメッシなんか悪いんじゃないのか、悪いのかな、食ってくれなんか言ってないですかなあいやいやいや、え、俺目隠ししたらメッシかな、そうそうそうもう分かれへんもん、もう分かれへんもんじゃマジこれ勘弁してやん、それはダメです、じゃそれ熱海意味あった、どういう意味があったの、スタートしたんですよスタート場所、スタート場所、はい、タイトルのインパクトもあります、うん、めっちゃアホな回答や、スタートしたんですよ、スタートしたわかりましたよ、飯食えばいいんですよ、諦めます、飯は諦めます、いや諦めます、じゃあ全部捨てます、じゃあ食うか、はい、食うか、食べます、僕ら食べますじゃあいらないっすね、食うわ、勘違いしてるタレントみたいに背もたれめっちゃ倒したのエル君、はい、どこおんのエル君、エル君身長この辺やからここら辺やんな、エル君この辺、そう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 、もったいなくない、入ってくる、ガチ東京、めっちゃ上手かったです、ガチ東京、ガチ東京、これ、え、これ LA だよね、ほんまにガチ東京、ガチ東京、もったいないね、今金、いやいや、金もったいない、金もったいない、とりあえず行きましょう、行きますか、もうとりあえず出てもらわないと、分かりました、行きます、動いてやってる、まあ、触るのやめて、動くから動くから、話すね、ほんと、話すね、よかったから怖いって。車飛び出します。怖いって怖いって。飛び出す。誰かのおっぱい触ったりせえへんよね。ね、誰かのおっぱい触ったりせえへんよね。何がおもろいのこれ。これ泣きやけど何がおもろいですか。それ倒れるんですよ。それでね、倒されたって描写や。じゃこれ持ってこれお前。倒されたって描写や。これこれこれ。どうぞこれ。ここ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 。ここやって。ここに持ってこいよじゃあ。お前が。いいやね。しんどいってな、どこいつまであるか、マジで、ちょっと、一回、ほんま、ちょっと、一回、ちょっと待ってて、一回待ってて、うん、マジで、ちょっと、一回、どうするん、これ、お台場まで、ちょマジで、もう夕方とかじゃん、何時もう夕方、ほんまに、だから、日暮れてきます、これ、どうす、このまま行くん、むしろどうします、で、エル君、どうなの、これ、歩ける聞いてない、えもう、エビ聞いてない、え最初に、どっちに、一回、どっちじゃあ最初の時聞きました、僕サポート役っすよ、あそういうことな、そうです、あだからごめん、じゃあ分かった、タクシー乗りたい、タクシー乗りたい、はい、いいっすよ、オッケー、なんでなお前このままお台場まで行かれへんか、考えてくれよもうこんな夕方前になって、だからこれサポートなんで僕ほんまに距離があるからさ、考えてくれないと、俺さてっきりさ八重洲でさ東京駅の、はい、すぐタクシーかな思ったら、はい、ずーっと歩いてるから知らん知らん知らん、足ほんまに棒なるぞ、こんな歩かされたら勘違いしてもらって困る、ラマさん僕らも歩いてるんで自分だけ歩いたみたいな、僕も痛いんでじゃない関係ないけど、お前がぶつかってきたやろ、知らんかそんなもん、こっちも歩いてるんで、そうですね、だからタクシー捕まえましょう、あ、オッケーっすよ、はい、捕まえましょう、それ絶対しましょう、あ、オッケーっすよ、タクシー乗ってお台場まで行って、そっからその芝生のところはやれ、右や左ややろうよ、ええでいや、ええでそれ言い方やって言い方に引っかかったんだ、俺はやったよ、これお台場お台場っす
塩臭いからな。あ、エル君がぶつかりました。エル君がぶつかった、はい、やばいな、エルやっぱりお前はそうやってすぐぶつかんねえ。ちょっと待って、俺も今ぶつかったからちょっと今ぶつかったからそれやめてくれよ。お前ら、え、思ってる以上に痛いから植え付けていこうかなと思って。いや、それはほんまやめてくよ。ラムさん、ラムさん、そんなお前が思ってるじゃん、苦しいからな。今、時計当たんなかったですか。当たった、当たった、当たった、当たった。危ない、危ない。お前、いざ、マジつけといて。じゃあ、マジ危ないから。持ってきますよ。ポケット入れるのかやめて。オッケー、エル君。あ、エル君持たすの絶対一番か。大丈夫。そんなとこ、あ、ちょっと何がそんなとこ。そんなとこ入れんじゃって。誰かつけといて、つけといて、危ないから。つけた。オッケーです、つけときます。オッケー、つけた。服大丈夫ですか。服は服はないと、これ逆に俺フルチンチン。違う違う違う、切るわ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 、危ないから、危ない危ない。下から見るなしですか。下から見るなしってこと見えるから恥ずかしいないですか。恥ずかしい。じゃあほんまに思ってる以上で怖いねって言うとけど。下から見るなしですか。それ、それ何回言わせない。思ってる以上で怖いねん。何回言わせない。右もっともっと右。もうええって。それ何がおもろいっすかそれ。痛い。まだやって。痛い。まだまっすぐ。え、暴力振られてる描写になってる今。暴力振られてる描写になってる。だって誰ってお前ら、ほんまにまじで。まだまっすぐ、まっすぐ、まっすぐ、まっすぐ。どこまで行くん。マジもうちょっとここでやろうや。まだまっすぐ。スイカ割れてるよ。まっすぐ、まっすぐっていう。だからどこまで行くと100キロとか歩かすなって思って。マジおかしいってこれ企画が。いやほんまに普通に考えてくれよ。高橋さん分かってます。うんことか踏ますね、絶対それやめろ。これほんまに振りちゃうぞ。これはほんまに振りちゃうぞ。うんことか絶対やめろ。ラファさん逆に明るさとか分かってるんですか。いや明るさなんとなく分かってるけど、そのやっぱちょっと見えるから、はい、時間体感的にももう夕方近いんちゃう。正解。だってめっちゃ夕方で何時間やったんだよお前。しょうもない。ラファさん後で動画見て分かるっすけど、うん、もう俺んですよラファさん。そんなぐらい夕方何時間やったの。俺これ歌舞伎とポケモン GO を捕まえに来た以来よ。危ない。何やねんお前もう。今これ振っとってよかったわ。カーンってやってたから、これで今。うん、そうですね。ちょっと危ない。これほんまにふざけたらあかん。ちょっとここ危ない。危ないです。だからほんまに。ちょ危ないよ。ダンやん。ダンやん。だから。ダンやん。言ってるじゃないですか。危ないですよって。ちょっと大丈夫やんな。ちょっと落とすとかやめろよ。ほんまに大丈夫。ほんまに大丈夫。エルはどこ行った？今撮ってますカメラ。どこなの？前。エル。ヒヒンって言ってみてエル。ヒヒン。でも飽きてきてんけど、もう帰ろやほんまに。で飽きてきてんけど。いや勝ってほど疲れたら石絶対目が、まあ、あかんで行った外したから絶対あかんで石おいそうっす石エル、お前も言えよ。いややっぱ耳発達してきます。するかそんな数時間で。そんな数時間人間変わるか。僕はもうバケモンか何か俺はお前。どうすんねんこれ。いやまっすぐなんなんこの石、なんでこんなとここんな石あるの。話すねもう。まっすぐクレームちゃん。ラムさんまっすぐもう近いってこと。近いってこと。近い近い、だいぶ近い。だいぶ近いってこと。だいぶ近いよ。まっすぐまっすぐ。だいぶ近いよ。だいぶ近いでろ。怖い。何やねこれ。だいぶ近いよ。石やん。だいぶ近いよ。右嘘。右そっち海。おい海行ってないねん。海行ってないねん。いやじゃあそっち海。ラムさん高いってほぼ目と高いんだよな。どれへんって。まっすぐ右、まっすぐ石なんだ当たるの。石当たるやめてや。石当たるやめてやって言われる。石当たるやめてや。まっすぐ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 石当たってるって。なあイーさん石当たってるって。ちょこれ石ちゃうから。じゃあマジこれ石やんこれ。石ちゃうって。なんだこれ。なんだ鎖。豚かなんか。なんで鎖粉とかあんねんお前。違うほんまに。どこ連れてきとんのお前これ。あまっすぐもうほんまゴールラホさん。うわ来た。どうする。もうええんちゃう。そこ。あ違うってちゃうってラホさんこっち。どこだ。そこ。違う下。違う左。合ってる。やり方合ってる。もう一人左手。そこ。まっすぐ。違う。で鏡割りこんなんで割れんのか。鏡割りってめっちゃでかいって。もう少しだけ前。もうちょい前。この前。いける。もうちょい前。危ない。ちょっと危ないな。その勢いちょっと危ないな、ナマさん。その勢いちょっと危ないな。その勢いは。いける。そう。もうちょい前。あ、当たった。
あ、そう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 。いる？いる？あ、いた！いた？取った取った取って、もう取ってね、取ってね、サングラスしてよ。鏡割り。お前、時計犯。時計入っとるやんおい時計入っとるやんさっき預かった時入れちゃってましたちょっとやめえってお前なん酒くっさくっさくっさいなお前これ時計入れんなよアルコールの中にアルコールダメなんすかアルコールダメだよ液体に入れんなよマジでちょ何や、何してんねんマジで何やねんおもんないしおもんないしもっと景色驚いてもらわないとだるいし俺絶対スケッドリスサングラスモザイクしろよできんのかモザイクしろよ何やねんこれでじゃあゴールですかこれゴールよかったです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 長かったほんまに長かったです長かったですほんまに長かったです朝とかっすよね出たいやでもこれすごいっすねあー酒くさ酒くさお酒かかったこれねいつ出しますかこの動画でも1日1日1日エンチじゃないっすかはい1日にした方がいいですよ1日の動画今撮るまあまあストックがあるからしゃあないかまあまあしゃあないですね、はい、ほんまにいやでも おめでたいですねお届けするとき正月ですから、うんうんはい、おめでたいよかったですよよかったありじゃないですかよかったよかった最後時計さえ入ってなければ全然僕はありですよね氷ないですよお前ら何回これさ、お前これ案件みたいなお前もう、まあ、G-SHOCK の案件みたいじゃない何回でも壊れへんみたいなそれ G-SHOCK っすかじゃウブロ焼いてねあんなにラファエルが水没させても潰れなかったああ確かにちゃうってこれじゃあ、まあ、せっかくですからね後でちょっと一杯いただいてそうですねめでたいよこれでまあ新年の抱負はまだねライブやりたいですけどね新年後で4日とかのね初日の出みたいでええー、なほんまにほんまにほんまに抱負でも言いますか今年中に来年抱負言うのはい今年中に抱負なのないでしょ別に YouTube やめたいばっかりです僕はすぐにでも YouTube やめたいですよそればっかりですよ抱負はこんなことさせられてさせられてほんまにお前もうギリギリやんけそうですよ危なかったほんまかこれかチェーンって靴もボロボロになってるし岩もぶつかったしやなやめとけよよかったやめやめおいおいおいお酒かかっ